どうも、始まりましたか？始まりました。はい、大変お待たせしました。ごめんなさい。ごめんね、みんな。失礼しました。ちょっとね、機材トラブルの方で一時中断させてもらったんですけれども、ちょっと今、多分もうこれでバリバリとかっていうのなってないと思うんで、そうなんですよ。引き続きよろしくお願いします。東京スライムのラボキャスボリューム5ですね。最後どこで話しましたっけ？幼少時代の話をして、コウスケ君の写真を公開しようっていう運びまで行ったんですよね。でもちょっと待って、リツイートタイムですよ。また新しい URL が発行されたので、ちょっと再開させないといけないので、ちょっと一回ツイキャスのそうですね URL を発行しましょう。はい、5秒で終わらせるんでちょっと待ってくださいね。お待ちください。5、4、3、4、増えてんな、増えてんな。3、はい、僕は OK ですけども。待って、僕は OK ですけども。今、みんなこうやってね。まさみ氏がこけてます。OK、できました。はい。はい。こんな感じでめっちゃ笑ってますけども。はい、じゃあここでコウス君の幼少時代の写真でしたっけ？ついに。まあ誰得だよって感じですけど、じゃあ逆に聞いていいですか？俺なんかすごい気持ち悪い性格してるんで、みんな見たいのかなっていうことが聞きたい。見たい。カツさんは見たいと。俺は見たいよ。ケイ君は？俺も見たい。あ見せるし。あ、なるほどね。出せよ。わかりました。じゃあどうぞ行きましょう。はい。見せない。いいんですか？いいよいいよ。カメラ。あ、ケイ君が持ってんの？じゃあ僕が持ってるんでね。あ、じゃあちょっと待ってくださいね。OK。はい、公開。ここまで332211 GO！ こちらがこの右側ですね。右側が石池こうですね。なんか俺の兄ちゃんに似てんすけどめっちゃ俺の兄ちゃんに似てんすけどちょっと若干ほら今の石池こうが石池こうほら石池来た。面影なくないですか？面影がないないっすよね。面影がない。整形ですか？なわけねえだろなんで好き好んで整形してこの顔にするんだよイケメンじゃないですかこれ。それは気のせいだよ。これ左側まあ妹ですね。音が止まったっぽい。いや大丈夫ですよ。本当ですか？はい。接続ですね。ということで喜んでもらえましたでしょうか？これがコウスケ君の幼少時代で可愛いってみくちゃんとタネちゃんありがとう。本当にもう可愛いっすね。ありがとう。そうやってさ言ってくれるだけで俺はちょっと一瞬救われた。この頃にいじめっ子だったんですか？この頃は素直な少年でしたね。素直な少年だったんですか？もうね本当にすんごい、すごいね、すんごいいい子でした。もういい子そうじゃん。顔に出てるでしょ。いい子そうだね。すごいね。クリだね目が。確かに可愛い。すごい。はいさあこういうことですね。まあね、そうね。こういうことですよね。すごい。何そのテクニック。伸びしろ感じていただけましたかね？この子に、この右側の画面の右側の子に。この頃は何してたの？この頃はやっぱまあ世の中でいうニートですかね。そりゃそうだ。働いたら怖いわ。ニートだったんですね。ニートです。右側。みんなニートだわ。みんなニートだわ。妹もニートですね。妹もニート。僕もその頃ニートでしたね。何もできやしません。本当に何もできやしません。俺もやわ。一番初めに喋った言葉とかあるんですか？向こう側では車のことをブーブーって言うんですけど、ブーブーって言ってました。って言ったのが初めてらしいですよ。ブーブーって言ったんですね。はい。丸のことじゃなくて。はい。ブーブーって言うんですよ。車のことを。あ、ブーブー。はい。ブー可愛いね。ブーです。ブーブーだって。そうなんです。ブーブーって言ってみてくださいよ。ブーブー。こんな感じです。ちょっとよく意味わかんないです。ありがとうございました。ちょっとさ、なんかさ、そういうこけさせるのやめてよ、ちょっと。フリーにやっぱ照れる。照れちゃうでしょ、そりゃ。照れてますわ、石池子。ありがとうございました。キャンだけど照れるっていう可愛さがあるからね。そういうとこがやっぱいじりたくなるよね。そうね。という感じでしたね。ただの意地悪やったあ
良くないかなと。いやいや、カズさんの幼少期の写真はありますか？この幼少期の写真はちょっと最後に見せますよ。あ、マジですか？あるんですか？お、鳥？まさかの。じゃあ俺もサクッと見せちゃいますね、幼少期の写真。嘘。幼少期というか小学校の頃の写真。僕ソフトボールをやってまして、その頃の写真をね、じゃあお見せいたしましょうか。行きましょうか。行きましょうか。はい。いきます。3、2、1、ゴー。おお。僕ですね。格好しようとしてるな、ちょっと。これしかなかったんですよ。カメラロール。ちょっといい格好しようとしてるんちゃうん、それ。これはソフトボールですね。ソフトボールなんだ。はい。かっこいいね。左。ブーと違いますよ。野球好きな方いらっしゃいますかね？俺めっちゃ野球好きっす。コウセイ君とね、ずっとキャッチボールしようって言ってるんですけどね、なかなか実現はしてない。だってもう第一次道玄坂音楽ラボのあれでさ、まあそれ忙しかったじゃん。そうね。そうね。確かに。なんかそれはあるね。仲良さげなことをすることもできなかったからね、全然遊びに行けなかった。行けなかった。まあ今も遊びに行けてないですけどね。なんだかんだでね。終わったら飲もうって言ってさ、結局ちゃんと飲めてないよね。そうなんだよ。そうなんですよ。打ち上げもさ、実際あったけど、みんな疲れ果ててたね。疲れ果ててました。疲れてたよ。すっげえ。俺一回だけ家に帰ったもん。これは誰でしょう？あれ？これもしや。これは僕です。いやいや、それさ、右側行った時点でもう次のね、てか顔見えねえから分かんねえだろ、まず。これ誰でしょう？顔見えても分かんねえわ。これは兄ちゃんです。だと思ったよ。と思ったけど。これは広島球場になったのタイガーの少年時代ですね。おお。はい。これ勝手に出してるんで怒られるかもしれないですけど。やばいね。流されるよそれ。流されるわ。流されるパターンや。やばいやばいやばい。3メートルのとこ沈められちゃうよ今度は。鉛りつけて。土安プールね。土安プールの3メートルプールね。あれも今なくなっちゃったんです。あら。家の風呂でね。家の風呂で沈められるのはおかしいね。殺人って。殺人じゃないですか。はい、という感じでした。KK の。ちなみにポジションは？これ2番ショートでした。ショートか。結構いいじゃん。かっこいい。バントのできない2番って言われてましたね。ダメじゃんっていう。ダメやな。足もそんな速くなかったし。いやでも本当キャッチボールしたいです。したいね。しましょう。楽しいもんキャッチボールって。楽しいよ。でもこの間さ、なんかショーとK 君とでさスタジオ入ったじゃんか。その時なんか K 君が鏡を見ながらさ、ピッチングフォームをしてたのね。知ってましたっけ？スタジオでこうやってピッチングフォームをこうやってやってたんですけど、なんかそしたらショーもし始めて、最後そうショーも野球してたから、俺のエチルナイトの相方のショー君なんですけど。ショーもキャッチボールとかなんか野球をずっとやってたから、まあ2人ともなんか分かるらしいんですよね、いろいろ。あった思い出したわ。フォームの良し悪し。思い出した。俺がやった瞬間、ダメですねこれはみたいな。めっちゃねできなさそうな。厳しいね。だってもう素人のねフォームだったもん。だって俺はもう本当にもう根っからの格闘技しかしてこなかったですから。格闘技だよね。俺はもう幼稚園の4歳の時からずっと柔道です。あ、柔道なの。怖いわ。帯持ってんの？黒帯です。あ、嘘。うわ怖いわ。黒帯です。怖いわ。ガー来るよ。ガーってくる。思い投げとかねあるかもしれんね。僕の得意技は背負い投げです。背負い投げですか？寝技じゃないの？寝技はもうそれやっぱちょっと違う意味で得意になっていくもんじゃん、男性ってさ。だってこれは今幼少期の話だ。アダルティーな話に持ってっちゃダメ。やめてください。それ今日はやめましょう。あれもうまさかね寝技が得意になると思ってなかった。得意なんですか？俺はなんていうんですかね、寝技は得意っていうか、まずちっちゃかったから身長が、超ちっちゃい少年だったんで、だからなんか柔道めちゃくちゃ弱かったんですね。まあ勝てるようになったのが本当に高校入ってちょっとみたいな。すぐやめましたけどね、高校の時。勝てるようになって始めた。勝てるようになってやめちゃったんですよ。もう本当にもう全国で、俺らが卒業した次の年ぐらいに全国で準優勝したりとか、なんか全国で通用する強豪校だったんですけど、その年はまあ不毛な年だったと。まあだったとしても、なんか俺もそこへやってるとなんか強くなって、
めちゃ強かったですよ、その時は。けど、練習が嫌になってやめました。やっぱ強くなる人は練習しますからね。ちなみにうちの高校柔道日本一でしたよ。国士舘？東海大。東海大はクソ強いんですよ。でしかもうちの顧問がテコンドー世界2位なんですよ。やば。だから柔道部めっちゃ日本一とかみんな強いんですけど、めっちゃビビってるみたいな。それ柔道の先生が、違う、テコンドーじゃないわ、なんか関節技かな。関節技、ヒクソン・グレイシーですか？そう、世界2位だって。ヒクソン・グレイシー一族？一族って何？グレイシー一族？この話題分かる人おらん。グレイシー一族分かんないよ。やってたよ、ゲームでヒクソン・グレイシーを使ってたよ。あ、マジだ。寝技に持ってて勝ってたんですよ。ブラジリアン柔術ね。グレイシー一族ね、最強のね、一族ね。分かんない人は分かんないよ。分かんない人は分かんないですけどね。じゃあ加藤さんの幼少期を行きましょうか。難しいな。ウブな時代。俺もちょっと見た時点でちょっと笑いそうだったんだけど俺。すごいウブ。恥ずかしいからみんなちょっとちゃんと見てね。じゃあいきますよ。はい、お願いします。5、4、緊張する。3、見られるのか。2、1。やめて。何これ、ちょっと何ですかこれ。俺は？まず画面の割れ具合ね。まず画面が割れとるっていうところで落としちゃったんだよ。気になりますけど。落としちゃった。これはおつぼみ？見て、さきえちゃんの顔、つまんねえこと言ってるぜみたいな、このさきえちゃんの顔。出します今、さきえちゃんの顔。さきえちゃんの顔を出してもらう。出します。いや、もう変えちゃってるからね。見てこの顔、やばくない？意識してるもん。意識しちゃってるから、さっきの天然の感じの方がいい。それに比べて、まさみちゃんはすごく真剣に取り組んでるね。制作をちゃんとやってるからね。違うよ、今、私は。どうした？何？どうした？私は今、メロディーをつけてました。嘘つけよ。ほんと。この顔、俺ちょっと真似してみるわ。ちょっと待って、変えるから。いいよ。はい。無じゃん。違う、今日はね、あれなんですよ。今日のテーマはゲリラ豪雨ということで、歌詞がなんとあるんですよ。はい。それをちゃんと見ながら今作ってたんですよ。見た？これ見た？うん、それは見ました。それは見たけど、これどうですか？それに関してはまたやってるよと思いました。こいつまたやってるよ。やばいね。結構ね、変なことやってるよ。さっきのね対応がね、だんだんとね、最初は優しかったやっぱさっきも。でもだんだん慣れてくうちにね。だってみんな思ってると思いますよ。だってみんなすごいコメントでザッキモンっていっぱい来てますもん。ザッキモン。みんな上手になってきましたね。ザッキモンの使い方。まあそう使い方をね見極められへんっていうと大事になってくるからね。はい、ということで、さっきもの恥ずかしい俺の幼少期を見せちゃいましたよ。幼少期。こちらがあれですね。今のザッキモですね。今の俺です。俺目合わせれないもん、目の前に来た瞬間に。やっぱり目が合わせれなかった。今バラが目の前に来たけどさ。あ、これ？トゲがねあるから。トゲがね。まあね、トゲっていうものはやっぱ削っていかなあかんなっていうことでよろしかったでしょうか。お後がよろしいですかね。お後がよろしかったですね。で、じゃあこの辺でちょっと制作のお二人にちょっとそうですね。そうですね。聞いてみましょうか。どうですか制作組。サミング先へカモン。ヘイヘイっていう曲なんですか？そうです。すごい快調な感じ。イエーイって感じです。なぜかというと、まさみちゃんてるてる坊主みたいな頭になってるけど大丈夫？本当だ。さっきちょっと言ったんですけど、今日歌詞があるんですよ。っていうのも。今日なんか K 君がゲリラ豪雨で歌詞を作ったってツイートでしょ。そうめっちゃバカにしてるやん。出窓がずぶ濡れになったっていう歌詞です。出窓がずぶ濡れになったからね。そうだから君に会いたいよっていう歌詞です。すごいね。あらどういうこと？何どういう今のはね説明がねめっちゃはしょりすぎてわけがわからん。出窓がずぶれになって君に会いたいよって。そういう曲なんですよ。だからまあそういう解釈単純に言ったらそういう解釈やいうことやねんな。そうだからそれに違うじゃん。違うよちゃんと俺の歌詞の世界観を受けて摘み取って作って。もちろん。
もちろんもうね帰りたくないっていうことをですね、前面に押し出した感じになってます。トラックが。お、今日はそうまさみがピアノを弾いてます。お、なるへそ。それは最後に歌ってくれるんですよ。歌いましょうか。歌ってくださいよ。はい。先何やってんの？私はメロディーを作ってましたよ。メロディー作ってんだ。もちろんもちろん。さすがメロディー工房。いやいや何それ。ちなみにね、この見てる人に確認しておきたいじゃないお伝えしておきたいことがあるんですけど、慣れ初めのピアノって結構印象的でしょ。あれめっちゃいいよね。チュンテンテンテンってフレーズだけで、なんかちょっとフレーズってもうすごい残りやすくて、フレーズってうってなると思うんですけど、この曲だっていうのが一瞬でわかるフレーズ。ピアノ弾いてるのもまさみちゃんなんですよ。まさみちゃん。あら。天才フレーズセンスがね、一番あると思う。半端じゃない。まさみんくんはね、マジでセンスあると思いますよ。痩せたらねいいね。痩せたらいいね。痩せたらね。今何キロ？今体重何キロですか？今言ったやっぱりちゃんとそういうことちょっと今言おうとしてるところがけなげよね。けなげはね、本当素晴らしいね。酒だったら絶対言わないもん。顔で多分表現する。酒何キロなの？言わない言わない。でも一つだけ言えることは、俺より二人とも重いっていうことだよな。だとしたら俺よりも重いっていうことになる。そういうことになる。そういうことか。ね、頑張るね。ほら、5人いるじゃないですか。下位2人が男子っていうね。そう。体重の下位2人が男子。わかんないですよ今だって絶賛ダイエット中ですから。何気に俺も軽いかもしれないよ。何ダイエットされてるんですか？私は走ってます。なんだよ、そこはザップ超えの結果にコミットしてじゃないの？紹介するんじゃなかったの？振りじゃんめっちゃ。頼むぜ。そういうことか。そうだよ。まさみちゃんをいじっちゃダメって。だからなるそめなかす俺は。なるそめこれですよね。先ほど言ったちょっと音量を増しますよ。このピアノ聴いてほしいね。いやこのピアノはね本当にいいと思う。すごくシンプルですごい頭に入ります。そうなんか俺らなんかこうやってなんかエチルナイトもいるし、純国さんボイスもいるし、ケンちゃんももちろんいるから、それで東京スライムってなってマスターフェローの K 君もアクアもいるけど、なんかそこでなんかせっかく俺らのみたいなプロデューサー軍団に触れる機会やからこそ、なんかより音楽の深いところに着目していけるようにそういう話もしたいですよね。なってほしい。マニアックな話とかをしたいね。そうだね。それはしたいよね。すごいね。わかる。音楽の楽しさとか、この曲だからいいんだみたいな、なんか実際クリエイター軍団がこれがいいんですよってあげる曲と、日本とかでなんかそのチャートで上がってるランキングで上がってる曲って全然違って、でやっぱり俺らがそのクリエイター軍団が上げた曲の方がやっぱいいなって正直に思うことが多い。やっぱこの曲やべえって。そうなんですよ。だからなんかそういうなんかね、勝手な俺の意見なんですけど、そういうセンスとかなんか共有していけたらいいなって思いますよね。東京スライムにいる人たち。さあ、もう本当にマニアックな話なんだけどさ、例えばさ、みんなにさ、この曲さ、この曲のミックスやばくないみたいな話になったりするじゃん。絶対俺らじゃないとさ、わかんないね。そうですね。ミックスっていうのは全体の曲をこうまとめたような作業そう音量の調整とか音質の調整をする作業っていうのがあって、それをミックスって言うんですけど、それがやばいよねこの曲みたいな、もうマニアックなね、このベースの音やばくないみたいな、どう作ってんのみたいな。そうですね。何がいいからやばいのっていう時にバシッとなんかそのもう例えばいるなら足を踏み入れたばっかのアーティストよりは知識あるぜ、だって東京スライムのラボキャス見てるからみたいな感じにしていきたい。それやばいね。なるほどね。普段だから俺らがどういうソフトを使って、ソフトってか曲を作るときにどういうのを使ってるのかっていうのをね、ちょっと見せるのもいいのかもしれないね。そうですね。なんかそれを待って多分が説明するので。そうだから作ってる人にさ、多分悩んでる人もいると思うんだよね。なんか俺本当よくなんないなみたいな。ちなみにあれなんですかね、これラボキャス見てる方でクリエイターの方っていたりするんですかね。まあそれパッといたりはするんじゃないかな。チラッと見るのはチラッと見るのはあるんじゃないかな。でも全然関係ないんだけど、本当にあれなんですよ。とある市の方とちょっとこの前話すことがありまして、その方も東京スライムで最近加藤さん活動されてますよねみたいな感じで、結構周囲に知れ渡ってる。あ、マジですか。そうなんだ。嬉しいじゃないですか。そういう市の方とかも知ってるみたいな。本当にいいね。そう。いいっすね。とある市のちょっと2つの市の役員さんもしてて。役員さん向けキャスですか。役員さん向けキャス。
でもなんかそうでなんかみんなのプロデュースなんかみんながさなんかざっくりとさクリエイターでプロデューサーって何なんだろうなって思ってる部分とかもあると思ってて、まあ、例えばプロデュースするっていうのは音楽を作るだけのことじゃないじゃないですか、例えばそう K 君はどんな服を着たらなんかそのかっこいいかだったりとかこういう風なざっくりとこの人はこういう色に染めていったらかっこいいとか、いいとかってこういう歌い方をさせたらいいとかっていうのをその人をプロデュースするっていうなんか昔のぶたをプロデュースっていうドラマあったのありましたありましたあ全部ねプロデュースっていうその子を良くするみたいなのをプロデュースみたいな小学校時代ですわね小学ですわだからいろんなことにこじつけてプロデュースしていけたらいいですよね。そうですね例えばあれですか1枚のペラの紙を一人ずつ配りそれを好きにプロデュースしてみろとその紙のその紙の付加価値をいかにその紙をプロデュースして生むかみたいなこの紙もともと原価1円ぐらいやろうけどそれが100円になったらもう立派なプロデュースですよ。いいね。ただねそれがもし100円の価値にできたとしてもそのもともとそれを1円のものを100円の価値にするために経費として100円以上かかったら意味ないじゃないですか。その辺もねあるので例えばコウス君だったらそれすごい有利だと思うんですけどコウス君めっちゃ絵がうまいじゃないですか。なので原価は0円じゃないですかただ僕とか絵めっちゃ絵なんでなんか100均とかでなんか飾り付けをやってきましたってなるとねもう200円300円かかるんでそれはもうプロデューサーとしては失格なわけですね。なるほどね。まあ例えばコウスケ君に30円のギャラを払いコウスケ君はその絵の才能があるから30円で描いてもらう、それが例えば200円の価値になったとしたらそれはもう立派なプロデュースコウスケ君を使うという使うって人のねだって別に自分で絶対やらないといけないってわけじゃないもんね。自分の人脈があってのそういう一個の作品を作るってことだからね人脈って言うなよこの中でまあでもそうですよリアルにそう人脈だよプロデュースそういかに動かせるかっていうのもプロデューサーとしての上の見せ所大事ですよね。まあ例えばさ女性がね、まあ最近この間の道玄坂音楽ラボで新メンバー入ったまゆこちゃん含めまさみちゃんさきえちゃん、で男性例えば3人集めて女装させておかまをプロデュースするのよ女性陣が。してほしいな俺。でも多分 K 君とこうちゃんはねすごいね綺麗になると思う俺は。でしょうね。でまず一般男性とかにおかまの方々に抱かれたいって思ったら、まあそこですごい会計が発生するなんかさそれを写真撮ってなんか街にアンケートのロケとか行きたくないですか。行きてー誰がいいですかみたいなどれがいいですかみたいな。そしたらだってもうあれでしょうもうこうちゃんと K 君とケン君のもうトップ3をいやそれは加藤さんも入るわかんないよ。それは加藤さんも入ってその俺の面白い要素も確かに必要だと思うわ。もうクリス松村さんみたいになりそうな気がしますけど俺そう顔がで濃いからねまあでも実際どの女性にプロデュースされるかによる。それはある。確かにすごいなんかすごい考えちゃった今すごい人によってすごいことになりそうね。ナチュラルメイクタイプとケバケバギャルタイプとか変わってきますからね。ちなみに誰にされたい？俺まさみちゃんがいいかな。まさみちゃんか。ちゃんとしてくれそうじゃんなるほどね真面目に。確かになんかお姉ちゃん肌だもんねこう見えて。何気にあれだよねお姉ちゃんだよ確か。そう一番長女やしお姉ちゃん肌。お母さん肌じゃない。まあそういうところある俺そうでもなんかさきえちゃんはほらなんかもう見ての通り自由奔放の小娘みたいな感じじゃん。小娘ね。こやつは小娘じゃん。そうでなんかまいこちゃんまいこちゃんはまあちょっとなんかつかめない俺ちょっとよくまだわかんないけどお姉さんかな結構。でも俺ら年上やからさあの子からしたら。そういうこと。そっか俺は年下だけそう見えるかもしれないな。なんか結構一人っ子っぽいのがあえてのまさかのなんかふわってしてるな。謎な部分は確かに多い。ふわってしてる、なんかもうなんか
素直じゃないんでしょうね、多分自己プロデュースをなんかその自己プロデュースをしてしまってる世に出てる世に出る自分を自分で自己プロデュースしてる。でもそれはいいことじゃないですか。いいこと、めっちゃいいこと。だから逆にこの2人は素直。ああね、そうね、確かに俺らがねいじくり回してやりましょうよ。そうだから不適切な表現があったわけですね、今ちょっとちょっと不適切な発言がありましたことを殺されてしまう。すいません。はい。でもすみませんでした。ということで、どんな感じですか？今何分ですか？あと25分ですよ。あと4分しかないですので、あと4分しかないですので、マサミングと先へどんなですか？頑張ってね。今進展度としては何%ぐらいですか？今ちょっといろいろあってまだ B メロを今作ってるところでもうちょっと時間欲しいですね。あと4分しかないよね。あと何分ぐらいでできそうですか？あと5分で。マジっすか？じゃあちょっと延長戦にはダメだよ。延長しないとダメだね。じゃあ今日は出血大サービスでちょっとだけ延長しますか？ちょっとだけ延長します。皆さんからせっかくいただいたコインをすごい贅沢に使わせていただきます。そしてあわよくばもうちょっとコインが欲しい。いや、それ何貯金しようとしてんだよ。何貯蓄しようとしてんの、ちょっと。ご利用計画的に。悪いわ。ご利用計画的に。さっきも。東京スライムがね、担保しますんで。ありがとうございます。お願いしますよ、もう。お願いしますよ。じゃあ、5分でじゃあ仕上げていただいて、でそれ、ね、贅沢にコイン使わせていただいて、2人の今日の作品を聞き、終了にしましょうか。俺さ、今ちょっとさ、面白いなと思ったんだけどさ、メンバーそれぞれがさ、メンバーをどう思ってんのかって、そういえばちゃんと聞いたことないなって。印象とか。俺も気になる。俺すっげえ人からどう思われたのか気になるタイプだけどさ。みんないればね、もっと聞けんだけどさ、ちょっと。せっかくだしさ、ちょっとどうなってんのかなって俺すごい気になったよね。誰から聞きましょうか。唐突やね。じゃあ加藤さん、じゃあみんなに対してどう思ってるのか。例えばじゃあ加藤さんはコウス君に対して初め会った時ってどういう印象だったの？俺こうちゃんってやっぱヤンキー上がりかなと思った。でもなんかすごいしっかりしてるなっていうのがあった。最初やっぱりなんか初対面だからなんかちゃんとするんだなみたいなのがねすごいあったんだけど、日に日に仲良くなるじゃん。どんどん崩れてくる。ひどい。すごいよね。そう。でもまあ俺もそれだけね一緒にいて楽しいし、そう仲良くなったから。加藤さんとコウス君の初めはそういう感じだった。なんかちゃんとしてんなみたいな感じだった俺は。俺のコウス君に対する印象は、めっちゃこの人人見知りじゃんって思ったっていう。めっちゃ人見知りですけどね。めっちゃ人見知っとったよね。でもなんかすごい気遣いなとこはすごいある。なんか周りをちゃんとこうよくしようみたいなとことか、あとこれ言っていい？とある作家さんのね家に行きますって時にすげえ雪降ってたんですよ。でみんな結構電車遅延しててごめんなさいみたいな感じになっちゃって、なんか結構みんななんかもう悪いなみたいな感じになっちゃってる中、エチューナイトコウスケが、今僕めっちゃ雪でまだマスタータウン状態ですっていうメディアを残してあれよりぶっこんだなと思ったね。本当に超ね有名なね作家さんのところに行くんだけど、それをぶっこんだことにね場が和むっていうね。作家さんも爆笑してたもんね。俺やっちゃったって思ってコウスケ君やっちゃってるじゃんって思ったらOK だったっていうけどあれによりね和んだもんね。その一点突破力っていうのは確かにコウスケ君はある。そう、攻めるからな。攻めですね。そうだね。コウスケ君攻めの姿勢だよね。攻めの姿勢はね、分かんない。でも自分でやっぱどう思われてるのか、どうありたいとかっていうのもまあもちろんあるけど。どうありたいっす。いやなんかまあでもこれはやっぱ口には出せないけど、でもやっぱりそれはよくは思われたいのは誰しも。そうね、人はね。特に周りの人はいいよ。それはなんか本当に俺の名前も知らないどういう人とかっていうのもまあ100歩譲ってどう見えててもいいけど、仲間のことはちゃんと俺の愛が伝わっていてほしいなとはやっぱ思う。俺って結構言い方きついし、なんかすごい率直にものを言ってしまうから、そこはなんかすごい自分の悩みどころでもあるけど、でもやっぱその裏にある愛をなんか気づいてほしいなっていうことは多々あるかな。まあ
僕らは分かってるつもりはありますけど、ただその初対面の人に対して、でも初対面の人に対してはね、しょうがないかもしれない。でも2人ってあれなんだよね、初めて会ったけど会ってないみたいなさ、ちょっと共通のさ、ことがあったじゃん。トリセツの岡山人版をコス君やってくれてて、それのもともとそのトラック編曲してたのが僕なんですね。その時にリプで絡んだの初めてなんですね、確か。ああ、はい、ありがとうございますみたいな。あ、そうなんだね。でなんか僕上京するんで、その時もしあれだったらお会いしましょうみたいなのをやり取りしてて、でまさかのね、この東京スライムプロジェクトでね出会うという奇跡。ああ、そっか。岡山やってましたよねみたいな感じが初めての会話。まさかみたいな。知りないとコウスケさんってもしかして岡山人ってやられてましたよねみたいな感じの初対面です。いやー、岡山トリセツね、俺広島のトリセツめっちゃ好きやけどね。達馬さんがかっこよすぎる。かっこいいね。バリアリがとんのみたいなくだりが、あ、この人めっちゃかっけえって思って。広島弁はやっぱいいっすね。僕こっち来てそう思いますけど、広島弁であり続けたいなとは思ってます。まあそんなね、嘘はいいとして、マジそんな嘘はいい。そんな嘘はいい。もう最近標準語を使い始めてる K 君にそんなこと言う権利はない。いや、使い始めとらんよマジ。なんとかだよってでも言ってたもんね。それは玉ひでとしまっとって、何俺は使ってるわけじゃなくて、出てしまってるわけよ。俺ね、分かった。地方出身者がいわゆる東京に染まっとるなって地元のやつから言われる過程が分かった。何かって言ったら、例えばね、普通に標準語の人と生活をしてるわけじゃないですか。そうだね。そしたらポロッともう血に滲んでますから、その広島弁っていうのがポロッと出るんですよね。例えば、それたうみたいな、たわんじゃろえってなるじゃないですか。それがね、もうめんどくさくなってくるんですよね。説明するのが。無意識に広島弁出て、それが標準語の相手には伝わらんことに対して、なんだろう、説明がめんどくさくなることによって、もうその説明することを省きたくなるんですよ。だから標準語にもう合わせにいっちゃうっていう。なるほど。短縮。そう。まあその見解はまあ俺的にちょっと違うなと思ってまして。僕は何よりもずっとなんかその岡山と関西弁のなんか融合みたいな喋り方をしてたんですよ。違うのちょっと。その何が違うかって言ったら、まずよっぽど敬語を正しく使ってないと、向こうの先輩に対するノリでの敬語を使うと、それはタメ口になるフレーズが多すぎて。言いますよね、関西弁って。なんか例えば先輩それ何々っしょ、向こうでは敬語です。何々っしょ、何々っしょ、普通友達に言う感じのみたいな感じですけどね。そうなんですよ。それ敬語なんだ。なんとかでしょうもそうなんでしょ。何々とかでしょ。そうなんだ。俺すごい悩んだことがある。これどうしても収まりよくその言葉を終えるには、なんちゃらでしょって先輩に対してでも、でしょが一番なんかしっくりくるなった時に、なんて言ったらいいかわからんがあって、なんとかですっしょみたいな余計わかんなくなっちゃった。ぐちゃぐちゃになるみたいな。すごい俺そうで、なんかほら、なんか俺が一番最初東京に来て働き始めた場所が、渋谷の1092だったんですけど、でそこってやっぱ若くて本当に向こう行きが強いやつらがめちゃくちゃ集まってるわけですよね。そしたらその間違った喋り方をしたらみたいな、それをなんか初めての歓迎会みたいな時にめちゃくちゃ言われて、俺指摘されてみたいな、そんなつもりないのに、そんなつもりねえよバーカみたいな、それは口悪いなそれは口悪い、そんなつもりねえよバーカみたいな感じですね。やんちゃな部分に蘇ってきておるけど。小関君は逆に加藤さんに対してどんな印象が？カトゥーさんか。なんか俺カトゥーさんは、なんかすげえ気になる。それ最初思ったの何なんだろうな。記憶ないますか？最初なんか
まさみちゃんと加藤さんが初対面みたいな感じで、俺と会ったタイミングですと、そう途中加入なんですよ実は。そうですね。さきえちゃんとは会ったことあったから、あったね。その時に思ったことか、この人は何をしてる人なんやろって思った。確かに。この人は何をしてて、どんな歌を歌って、どんな感じな売り方をしてる人なんだろうなって思ったぐらいかな。立ち位置がわからんかったね。そうどういう人ね、バラの人。確かにわかんないかもね。トラックメーカーなの歌ってんのみたいなね。はい。だからそれだけかな。ただなんかすごい恐縮してたから、年上っていうところもあるね。そうね。まあ初めてだからちょっとどういう感じかな。そうなんかだからみんな結局共通してうまくやれるかどうかっていうことを考えてる。なんかみんなほとんど初対面みたいな感じだったっけ、探り探りだったね。あ、そうね、それはあったね。最初はね、すごいあった。立ち位置とかキャラとかもわからんけど、まあ多分皆さんそうだと思いますもんね。初対面だと。逆にケイクは俺にどういう感じで見せたの？何歳なんこの人って思ってました。年上なんだろうなと思ったけど、何歳なんだろうこの人っていうのが印象。へえ。なんか普通に何でも任せれる系だなって思った。そうだね。へえ。しっかりしてるっていうか、なんか年下の俺が言うのはあれだけど、しっかりしてるって俺が年下の俺が言うのはあれだけど、まあね、きちんとしてますからね。どうだろうね。きちんとしてるっていうよりかは、きちんとはしてないけどね。きちんとしてるっていうきちんとしてる。大人じゃないですか。きちんとしてる、きちんとしてる。きちんとしてる？してる。マジで？すごい。たまにチキンとしてる。たまにチキンとしてる。たまにチキンとしてる。頑張れ俺。そうね。そっか。逆にあとケイ君。俺にはどういう印象ですか？ケイ君。何それ2人。ケイ君。生意気な後輩だなって思ってますか？俺は最初にね、まず戸惑ったのはね、KK って最初に言っていいのか、川根君って呼んでいいのか思って、川根君って大丈夫だったんだよね。まあいいよ。いいっすよ。KK っていうみんな呼んでる中、俺初対面でぶっ込むのもどうなのかなと思って、ちょっと一瞬探りを入れた。なるほどね。結構加藤さんあれですもんね、上の名前で呼びがちなとこはあるかも。仲良くなるとそう、下の名前で呼ぶ。最初は上だね、確かに。気づくと下の名前になってて、なんか下の名前で呼んでくれるねって言われるから、なんか呼びたくなったみたいな。仲良くなってくるとね、だんだん下の名前で呼ぶけど、最初は上なんだよね。なんか俺もね、KK って呼ばれるより、なんか K 君とかって呼ばれた方が、心開いてくれたっつって安心できる系。そうなんだ。K 君とか、ケロピーとかっていうなんかあだ名で呼ばれる方が嬉しい。なるほどね。そっか。あだ名だった？はい。こうちゃんは？俺は K 君に対しての。違う。てかこうすけ君は俺に対してどういう？そう。気になりますけど。K 君か。なんか、なんだろう。なんか勝手に K 君はそのトリセツをやってた時点で、なんかトラックとかすげえできる人だって俺は思ってたんで、東京に出てきた。まずで年齢を聞いた時に、これから大変だろうなってすごく思いましたね。よく転ぶも悪く転ぶも周りにいる人だし、なんかなんだろうな、いろんなことを心配した親心ができた。同じところから出てきてるから親近感が湧くとともに、なんかやっぱりね、俺なんか K 君によく県民性とか地方でなんかあれを決めがちとかってよく言うんですけど、中国地方とかやっぱ俺らは中国地方だからそういう人間やよなみたいなまとめがちっていうところがあってね。でも実際に
県民性っていうのは確実に存在してて、でも10が100層じゃない。まあでもでも共通してなんかその地方のなんか育て方みたいなの共通しとってやっぱり、でなんかなんていうんかね、気難しい人なんだろうなと思った。気難しくないよ俺。結構でもなんか気難しいよ俺。そう神経質で、なんかいい意味で繊細に気使いすぎるからいろいろこれから苦労するんだろうなって思った。そういう風に俺は最初思った。だってなんか向こうでの正義とこっちでの正義は全然違うし、そうだね。ね、本当にそれをすっごい日々来て当時すっごい日々感じたし、小瀬君自身がね、へなんか喧嘩に発展するとかっていう風なシーンとかを見てても、例えば向こうってさ、ヤンキーは誰にでも絡むんですよ。目が合えば絡むんですよ。すごいね。でもこっちって本当になんかいい年こいたおじちゃんたち、もう電車の中で喧嘩するんだなみたいな。あるね。よくあるよくある。でも逆にヤンキーとかってどうなんだろうって思ったら、よっぽどのことないと、どちらかというと行儀がいい子が多くって、見てて街中で。まあちょっとまあ俺はヤンキーではないんで、そこは。いや違うそうじゃなくて育ってきた環境によって生きていく術が違うから、そう生きていく術が違う。だからつまりそこでなんか培ってきた価値観とか人に対する接し方とかがもう明らかに違うから、もう俺はすごいなんか、だから K 君はこれから一緒に東京スライムでやっていくのであれば大事にしてあげなきゃなって俺はすごく思った。お兄ちゃんじゃないですか。ね、ありがとうございます。がしかし今ではもういじりにいじられ、あれじゃない、弟みたいに思ってくれてますよ俺のこと。そういうこと？いや結構思ってる。弟と同い年だしね。そっかそういうことなんか。じゃけんいじられるんだよ。俺さ、ちょっと全然関係ないんだけどさ、一個ね、歌とかラップでもそうなんだけどさ、やっぱ方言がある人ってさ、歌って結局標準語で歌うわけじゃん。あれがすごい大変じゃないかなと思うんだけど、そうでもない。いやそんなことない。だって実際方言入れてる人いるもん。方言入れる場合もあるし、その広島におる時でもその先輩に敬語になる時は標準語なんですよね、やっぱ。そうなの？へえ。切り替えがあるんだじゃん。そう。じゃけ別に標準語に対してなんだろう、壁があるとかではない。そうなんだ。へえ。そっかこうちゃんも特に。いや俺はもう敬語はもうおっす何ですかはいみたいな感じ。柔道の世界柔道の世界ってオスでなんか全部伝わるって聞いたんですけど、おっすそれっすオスこんにちはっす全部オスこんにちはっす。お前オスだろ。なんか俺の弟ほら大学で柔道してたじゃんか。だからなんかその俺の弟の友達に会うとみんな揃って俺にこんにちはーすって挨拶をする。こんにちはーすって、いやいい俺にそんな挨拶しなくていいからねみたいな。こんにちはーすみたいな。あるね。なんかヤンキーの射程みたいになっちゃう。そうそんな感じで来るのよ。でもなんか特に中学の頃とかさ、学生時代それあるよね。俺もこんなそんな上の立場に立つ感じじゃないけど、あったね。そうなんだ。ちょっと体育会系じゃなかったからそういうのなかったな。へえ、すげえな体育の世界は。でも音楽の世界もさ、そういうのでも一応あるっちゃあるじゃん。やっぱ先輩上山みたいな。もちろんね。あんまりなんか納得されてないんですけど。なんかどうなんだろう。シーンによるんじゃない？そうなんだ。そうか。でもなんかロックとかの世界ってそういうのがあんのかもね。ジャンルによって確かに。いや普通にクリエイターの中でもあるでしょ。まあてかごめん。どこの世界でもまずそう間違えてる。どこの世界でもある上下関係は。上下関係はあるよ。そうでもなんかその差みたいなのはさシビアにってこと？なんかでじゃあそれを踏まえた上でちょっと加藤さん、俺ら加藤もさ年上やんか。一番上やん。なんだ加藤も一番年上やけどさ、そうやっぱり東京スライムってすごいそういうとこちゃんとなってないやんな。加藤もさ一番上で頑張ってんのにさ。そうやね。こんなお前ら何なんだよ。変なバラ持ってきてからほんま急に変えやがって邪魔くさほんま。本当に加藤さん本当に加藤先輩やけどさ。言うてごらんもう日頃の思いを言うてごらんって。加藤君
加藤君なんだね。加藤君。ウケる。加藤君。マスターフェロ感出してきてんな。すごいマスター感がすごいんだけど。加藤君どうなんだい？まあこのチームはでもある意味、まあそういうとこもちゃんとうちありながらもみんなもね、多分みんな大丈夫だろうってことでこう気を許しながら立てるとこは立てて、ふざけるとかはふざけてるからはいいと思うよ。まあでもそう、なんか俺本当にそうなの、年下でもリスペクトするところはリスペクトせんと、そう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 。団体としては全然伸びていかんと思うねんなかと。いや、リスペクトしないやないかい。リスペクトしないやないかい。リスペクトが全然感じられる、ね。あとでプールじゃん。3メータープールじゃん。でも勘弁してよ。3メータープールじゃん。俺プール行けないですからね。天一のラーメンにこうってこわ。ギタギタ。食えいっつって。こってり。お、できましたか？できた？できた。お、完成しました。俺のパソコンにですね、今送っていただいてるということで、ちょっとですね。今映ってますよ、お二人。はい。何を送ってんのかというと、どんな感じの曲になりました？ゲリラ豪雨です。ゲリラ豪雨な曲。まんまじゃん。まんまだね。タイトルは？何のひねりもなく。タイトルはこれね、ケイ君がね歌詞を書いてくれたんですよ。そうなんです。ちょっと業務連絡ですけども、これ送ってくれたもん。まだ OK。いやー楽しみだね。タイトルはゲリラ豪雨。言うよ、じゃあ俺が。外れ天気予報っていうタイトル。あ、もう作詞はできてたんだもんね、全部。そうね。作詞はケイそう。来た。約3時間前ぐらいかな。超ガーって言ってきて、そんな天気予報俺見てねえよっつって。ちょっと音が鳴っちゃうかもしれないですけどお待ちください。そうなんですよ。そんな天気予報見てないよっていうことで、その天気予報外れてるだろうって外れ天気予報っていうタイトルにしました。私もなんかすごい家が暑くて、雨の時も家がすごい暑くてガリガリ君を食べ始めたんですよ。ガリガリ君ね。ガリガリ君半分ぐらい食べたらなんか急に雨が降ってきて、なんか私ガリガリ君食べちゃいけなかったのかな。考えすぎだろ。どういうことそれ。なんでそうなったヤンドン酒石ヤンドン。そういうわけじゃないです。美味しかったです。ガリガリ食べてみてください。でも見て、食べたことあるわ。みんな気づいたと思いますけどね、ケイ君サキエちゃんに当たりすごく強い。サキエに当たり強いっていうか、ケイ君は結構まんべんなくこうストレートに質問するから当たりがきつく聞こえるんだよね。マジで？きっと。あのね、あれだよ。じゃあ素直が言えのだよ。親しい人に対してそうなってしまうんよ俺。はい、お待たせしました。来ました。お待たせしました。お待たせしました。眠そうにすな。じゃあ2人に曲振りしてもらいましょうよ。はい。歌ってくれるんですよ。はい、さきえちゃんがめっちゃ歌います。はい。はい。じゃあお願いします。お願いします。これで歌そうよ。これでいいか。こっちの方がいいかな。ちょっと一回声ください。すごいリバーブ感がいいね。いいですね。ちょっと一回声ください。ちょっと待ってね、絡まってしまいました。はいはい。あとコッパーできますか？こっちでもいける？あ、どっちでもいいですよ。どっちでもいいよ。コッパーでいきます。コッパーでいきます。ライブ感がね、こっちの方があるから。じゃあ曲のタイトルお願いします。はい。はい、それでは聞いてください。外れ天気予報。お、雷の音来てんね、雰囲気が。超いい曲じゃないこれ。これめっちゃ良くない？以上、作詞 KK。
トラック作曲私たちでした浅見咲恵でした待って、めっちゃいい曲だったんだけど、初めちょっと音がちっちゃかったかもしれない、ボーカルが。おお、まあ大丈夫ですか？はいこれ待って、形にしようや。しましょうか。すごいいい曲になったと思います。すごいサビがね、結構キャッチーになったから。形になったらいい。いや、そうですね。嬉しい。ありがとうございます。もうちょっと時間があればね。めっちゃいいってコメント来た。やったね。めっちゃいいな、これ。これちなみにケイコはどういう思いで書いたんですか？めっちゃね、雨降ってきたじゃん。で、マジで俺家出るときに、普通に天気良かったんで、空気の入れ替えしようっつって、窓を全開にしてたんですよ。で、うち出窓があるんですけど、うわ、これ絶対出窓ずぶ濡れじゃんみたいな。うわ、帰ったら、まずその出窓のずぶ濡れを処理するとこから始めにはいけんわって思って、もうその瞬間にもう、帰りたくないわって思うじゃないですか。で、大雨だし、もうびしゃびしゃになるし、傘あってもうないみたいな感じで、もう僕ずぶ濡れになったんですよ。びしゃびしゃになったんだ。はい、実際ずぶ濡れになったんですよ。うわー、だるいわーって。で、一人だったんで、その時もうテンション下がるだけじゃないですか。下がるよね。だるいわみたいな。帰るわけにもいかないもんね、時間的にもね。でも、その仲のいい友達とかね、例えば恋人がいたりしたら、ね、一人だったらこうやってすごいネガティブなさ、テンション下がるっていう気持ちになるけど、もしそういう人が一緒にいてくれたら、その大雨でさえもなんかなんだろう、まさしくその少年に戻ったみたいに楽しめるんじゃないかなっていう気持ちがあって、もう今日は帰りたくないなみたいな。なるほどね。なるほど。君に会いたいなって、君がそばにいてくれたらなみたいな、そういう思いが込められて。じゃあ、もしね、その君に届いているのであれば、そばにいてあげてください。取れてるかな？さきえちゃんとまさみちゃんがね、今歌ってくれた、さきえちゃんが今歌ってくれたんで。はい。そうだね。いやー、やっぱすごいな。それぞれがね、それぞれそういう人がいると思うんでね。そうですね。この曲でそういう気持ちが伝わったら嬉しいですね。ですね。これしかしすごいドキドキしますよ。この今まではトラックだけ作ってたじゃないですか。歌詞、歌を歌うってなったらね、メロディーで歌をつけるっていうのはこのしかも結構長引かせちゃったしね。そう。皆さんの声のおかげで、ありがとうございますね。ハードルっていうものが上がってる状態で、いいですね。次回の作成者が、次回の制作者が白密な映っとるとこうすけおい。これもしかしたら視聴者の皆さんから言葉ともらってもいいのかもしれない。それがいいかも。歌詞募ったら面白い。そのワードを集めて何個か集めて即興で曲を作るっていうのをやってみたいですね。ね、面白いね。そうですね。その時ぜひ皆さん協力してください。お願いします。もしやるとしたら事前にお願いします。はい、お伝えします。で今作った曲ぜひ僕がマスターフェローの権限で形にするって決めたので、外れ天気予報ですね。どこかで11月か11月公開したいね。でもさ、これさ、どんどん作っていった曲がいいってなってったらすごいことになりますね。11月確かに。めっちゃ曲できるね。コンピの曲めっちゃ増えるね。 DJ ミックスでいいんじゃない？帰りたくない。40曲ぐらいの DJ ミックス開演の時から来てくれれば聴けるみたいな。聴けるんだ。その場でしか聴ける。その場でしか聴けない。早く来てください。ステージはできないんだ。開演だけで DJ ミックス。早くみんな来てください。来ないとダメだね。夢は膨らみます。いいね。はい、ということでね、今日はすいません、一回こちらの機材トラブルでお待たせしちゃって。すいませんでした。でもこれ新たにまた来てくれた皆さん本当にどうもありがとうございます。ありがとうごまたざいます。来週の月曜日もこうやって星ピアから生配信いたしますので、ぜひご覧ください。来週は僕お休みとなりますが、ライブ、そうですね、告知しておきます。告知どうぞ。はい、来週11日、渋谷のスターラウンジという場所で、ライブの方を行おうと思います。時間等はね、オフィシャルの方で告知させていただければと思っているので、ぜひ注目して応援しに来てください。エチルナイトでの出演ですよね。はい、そうです。東京スライムみんなで盛り上げていきましょう。イェイイエイ。よろしくお願いします。土曜日ライブだよ。順番も土曜日ライブ。今週土曜日です。何日？そうです。僕らは土曜日、何日ですか？ 7日かな？お、いいっす。
嘘だったらごめん。あ、違いますね。8日です。9日です。9日の土曜日にですね、辻堂っていうですね、ちょっと藤沢の方なんですけれども、の方で粉もんフェスタっていうですね、イベント、はい、食べ物でさ、たこ焼きとかさ、焼きそばとかあるじゃん。ああいう粉系を使った。お好み焼きも忘れんだよね、広島の。入ってますよ、多分。多分入ってますよ。で、そういう粉モンフェスタっていうその食べ物といろんなそういうイベントをごっちゃ混ぜにしたようなイベントがあるんですけども、そこでですね、僕たちですね、ワンステージ歌わせていただきますので、詳しくはですね、またツイッターとかでも上げますので、ご覧ください。チェックしてください。本当に純国産ボイスのライブは俺めちゃくちゃおすすめ。面白いね。面白い。やった、ありがとうございます。本当にね、すごくいいんで、いや嬉しい。見てください。ぜひ。コウスケくん、また行く予定です。ありがとう。待ってます。ください。じゃあ今日はこの辺で、はい。本当にまず皆さんちょっと今日不具合で音がバリバリして、なんか申し訳なかったです。すいません。そしてちょっと本当に申し訳ないですけど、そのバリバリしてるのはアーカイブとして残すことがちょっと無理なので、後半部分からそうですね。YouTube の方に上げ直しますので、はい。なので最後の曲もね。それには入ってますんで、改めてお聴きくださいね。はい、入ってください。これからも東京スライム頑張っていきますんで、よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。じゃあまた来週の8時にお会いしましょう。また会いましょう。ありがとうございます。ありがとうございました。ちゃっかりスクショするんだよ。ちゃっかりスクショして、ちゃっかりスクショ、ちゃっかりスクショ、ちゃっかりスクショ。ありがとう。ちゃっかりスクショタイムです。あれしてね。9してねよかった。8、7、東京ラボでラボキャスハッシュタグラボキャスハッシュタグラボキャスでツイートしてね。バイバイ。ありがとうございました。